はい、はい、始まりました。始まりましたね。魔王のコーナー。魔王コーナー。いや、今回僕の持ち込み企画です。そっかそっか、撮らないでください。失礼しました。チャンネルも撮ろうとして企画まで撮ろうとしてますね。ってことで、はい、前回の動画は、はい、高いボールと安いボール、はい、まあ、打ってもらってどっちが高いボールだっていうちょっとそうゲームみたいなのをやったんですけど、はい、まあ、ぜひ見てほしいです。そうですね、はい、で今回もちょっと僕がやってみたかったなって企画があって、はい、日本オープンっていうものが、うんうん、日本オープン、そう、ちょっと数年前に発見したんですよ。はい、まあ、これジャパンじゃなくて日本です。日本、日本の日本じゃなくてクラブの日本です。あ、なるほど。はい、なんかその日本オープンは9ホールやるみたいで、はいはい、でパターは必須で、パターは、そう、パターはその1本に入っちゃうんですよ。入っちゃうんですよ。入っちゃうんですよ。パターとあと1本何か、そうです、ドライバーも使うアイアンも使う。そうです。なるほど、はい、それで競うっていうのがあって、はい、それをちょっと真央ちゃんにやってもらいたいなと思って、はい、で、まあ、9ホールはちょっと長丁場になっちゃうんで、はい、ちょうどねここからパー5パー4パー3っていうんです、うん、ちょ、まあ、1ホールだと分かんないから、はい、ちょうどいいなと思って、うん、ね、勝手に日本オープンやってみたっていう、はい、あ、いいですね、面白そう。はい、って感じで、はい、パター以外の1本選んでもらいたいです。はい、え、マオはもう7番かな。7番でだいたい140ぐらいだから、パワー5でも140、140、140、何もですか、300、400、420ぐらい。でもまあ距離的に全然大丈夫だから、もし全部パー取ったら、はい、なんか買ってあげようかな。全部パー取ったら、はい、ちょうど YouTube やりたいって言ってて、さっきさ、ピンマイク欲しいって言ってたじゃん。はい、ピンマイク欲しいって言った。じゃあそれプレゼントしてます。あ、やった。ちょっと待って、もしパー取ったらね、パー取ったらちょっとスリックさんのジェットスター。本気じゃん。7番でいいの、全部パー取るのに。え、7番かな。7か。でもアイアンっていう考えしかないんですけども、だってもしバンカーに入ったらスプーンだと絶対出なくないですか。7か88番、8番で137かな。皆さんはどっち選ぶんでしょうか、こういう時は。でもそんな10ヤードぐらいしか変わらんから、8番でいこう。8番でいきます。はい、じゃあ8番アイアンとパターで3ホール回っていただきます。、はい、お願いします。じゃあ最初はパー5ですね。ちょっとフェイスを立ててどうかな。もうなんかかっこいいこと言ってる。よいしょ。まあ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 、いいじゃないですか。もう、そうだよ、それはそうだよ、高いもん。もうさっきアマゾンにカート入れたんだけど。あ、そうですか。うまいな。ド安定ですね。でもそんな感じないかも。うん、まあアイアンだからちょっとランは出にくいよね。うん、しかもこれ登ってるから、まあね、フォーボーンでもいいんだ。多分残りが120ぐらいかな。もういけるかもしれないよ。あ、分からん分からん。いや、あんま言わんとこ。まあ、前半のラウンド動画見た方は厳しいんじゃないかな。パターがちょっと。あ、でもいいとこじゃん。そう、そうね、いいとこやん。え、一番でだって100人。あれ、乗る乗る。いや、乗ると。すごいな。よし。うまい。バンカー行くな。オーバーかも。大丈夫でしょ。左側に、うん、はい、バンカー行かなければね。バンカー行ったらもう。
あ、まあバンカーは越えたからね。バンカー越えたら結構あ、グリーンも結構あれだね。あ、おお、なるほどね。オーバー、まあ、飛ぶっていいことだし、ね、でもこれでパー取んないと。そうだな。ああ、ちょ、帳尻合わせでもいいよ。バーディー取ってトータルパーでも。やばい、ホームランした。当たれ。ああ、日本オープンの罠が。飛びすぎる。沈めたいですね。沈めたい、めちゃくちゃ沈めたい。はい、ですです。ダボ、はい、アプローチですね。アイアンのアプローチが確かに優しめでいいんだ。ボールが上げられないもんね。そう、ウェッジじゃないからね。そこの計算をしてなかったっていうミス。はい、両方厳しいかな。あ、そうだね。距離がそこそこあるときついよ。あー、釣りようになっちゃうぐらいの距離なのかな。300、330ぐらい。うん、ちょっと2オンは難しいですね。2オンはちょっと厳しいです。怪我なく行ってって感じですね。安全に行きたいところです。まあでも大丈夫です、単独首位なんで日本オープン。アイアンの音変わったね。変わりました、ね。うん、なんか潰れてる音がする。変わったんです。当たり方かな。そう、超なんかかっけえ音してるんだよ。プロみたい。なんかね、日本オープンってさ、はい、あのプロの試合の日本オープンちょっともじっててちょっとかわいいじゃん、名前日本オープン、うん、なんかね、全米オープンっていうのもあって、米、米、そう、お米が景品の、なんかね、そうね、なんかね、あった。面白いよね。バンカー上を狙って。バンカー上、はいはい、狙って打ちます。これは面白くなってきました。これはこういうのが見たかった。ちょっと今日は曇っちゃって富士山が見えないんですよね。そう、景色がね。でも富士山見なくてもやっぱ空気が綺麗で、綺麗ですね。そう、いいよ静岡。やばいぞこれは。難しいよあれは。ねえ、これどうやって出そうか。まあ出すだけでもみんな褒めて。そうだね。サンドじゃないからね。そう、結構普通でも打ちづらそうなとこに、うん、けどまあ頑張ってお願いします。うまっ。飛びすぎだ。うん、グリーンに着弾したけど転がってこぼれちゃった感じ。よし、ここは勝負です。うん、ここまで行ったかな。さっき見たからちょこんでいいんですよね。ああ、そうだよね、さっきと同じ感じだよね。しかも下ってるから、うん、なおさらね。すごいグリーン周りに本当はエッジぐらいあれば簡単だ、あった、あ、簡単だけどちょっと離れるとボールが上がんないから。そうですね、これはもう転がし、パター上手い人だったら多分こっからパター行くんでしょうけど。ああ、こんぐらいで、こんぐらいで
うん。まだ結構ここら辺でもよかった。惜しい。ということでまたまたダボーン。パー3はね、どう取りたいけど、どういうパー3なのか行ってみないと分かりません。確かに何かあったらちょっときついしね。無理だよこの番手じゃね。そうそう、届く距離であることを祈ります、うんうん、これ30ぐらい、ちょうどいい。ちょうどいいね。マジでちょうどいい。知ってた。知ってました。おお。まあここはあのホールインワン賞がゴルフ場様が用意しておりまして、宿泊券ですね。あれ、いいんじゃない？これ。うん。ナイスオン。いい感じ。よかった、8番で。結構下ってるね。結構下ってますね。伸びろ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 。絶望的にパッと投げた。今日ちょっと噛み合わなかったね。絶望的にずっとね。噛み合わないパッと。はい。音で。ダボ。ボギーはい、カテン日本オープン、やってみた3ホール、はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。やってみてどうでしたか。クラブを迷わなくてよくいいからスムーズに回れるなと思いました。あの撮影の時に今度が2本とかやめてくださいね。確かに2本しか持ってきないで。でも一番アイアン上手くなった気がする。アイアンの練習。でもそんなスコアなんか大きく変わることはない気がする。うんうんうん、パターが入れば、ね、こういうのって結構やったら面白いじゃん。面白い。結構マンネリ化してる方とかもいると思うんで、はい、例えばくじをみんなで引いて、そのくじを引いたやつだけでとか、はい、そう、なんかそんな感じでやったらなんかちょっと面白いんじゃないかなと思って。今度コンペとこれも やろうよ。確かにいいですよね。チエマオコンペで9時で、確かにこのホールはこれしかダメみたいな、うん、やっぱさちょっとミスするとさ笑えるじゃん。そうそうそう、あのガチミスじゃないから。確かにそうそう、なんかそういうのもいいかなと思って。プライベートでもやろう。ということで皆さんもやってみてください。どこかでぜひチエマオコンペでやりましょう。勝手に。いいよいいよ。宣伝。じゃあバイバイバイで閉じてください。バイバイみんな、またどこかで会おうね。今クラブハウスに戻ってるんですけど、なんとか富士山が見えました。ラッキー。いいですね、富士山。富士山です。綺麗ですね。バイバイ。神々しい色してるな。なんか綺麗。